皆さんこんにちは、ペソでございます。ファミスタ88の第10戦目ですね、やっていきたいと思います。で、先発は富山さん。はい、当時のね、上昇軍団ですね、西武ライオンズ、もうまさしくね、黄金期ですよね。先発は鍋球さん。おー、あ、抜けた抜けた。いいよ、和田さん。いきなりスリーベース。あ、大野さんはちょっと転がしたいですね。そうそう、こんな感じでね。で、走らせて、うん、真由美さんで。あー、惜しい。惜しいっていうかね、振り遅れですね。そうそうそう、こういう打球ね。右へ流す。あ、また木藤さん好調。変えにくいな。ていうかね、このゲーム始まる前に今思ってたんですけどね、これ名古屋球場でしょ、上から順繰りで行くから、次って河川敷でメジャーリーガーとやるのっていうすごい、すごい、もしかしてハンデを背負ってやらないといけないんじゃないかっていうね。あー、声捉える。おー、危ないね。よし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 、タオさん、ナイス流し打ち。サードギリギリ間に合うでしょ。アウトかい。はい、初回ね、3点取りました。石毛さん好調ね。ある意味ね、私これ最強打線やと思ってますよね、西武の中でも。石毛さん、平野さん、秋山さん、清原さんで、5番にね、おいおいおい、あー、ファーストは簡単に、秋山さん足早いからね。で、清原さんね、間に合うか。危ない危ない。叩きつけたな今のは。ピッチャーの頭を抜けてきましたね。これまた微妙なタイミング。あ、これは間に合うか。鍋球さんがね、そこそこ、よいしょ、うん、綺麗な人。で、遠山さんね。あー、あららら、ボール止めた。当たってもよかったね、今のは。叩きつけた。これは内野安打ならない。よし。今日は、今日というかこの試合はつながるね。ああ、小野さんも綺麗にセンターに。これはおお、フェンスの前まで。これはね、ちょっとランナーあえて帰らずに置きましょう。おお、
一二塁間あさすがにサードは無理か。うわー、遅っピッチャーライナー捉えちゃった。あー、やっぱりバクレオですね、この年は。またデストラーデさんじゃなかったよね。振ってくれないな。お、で、伊藤さんね。あー、これいかん、ボテボテすぎて逆にね。あー、辻さんね。あー、辻さん足早い、やっぱり。あー、清家さんか。うん、今のはね、本当は恋ラッキューやってもよかったんですけどね、まあ、なるべくちょっとガチでやりたいんでね。いや、メジャーリーガー相手でしたね、やってたかもしれないですけど。あー、これはバットのセンター、落とした。あ、セーブでもミスするんですね。これはさすがに無理か。うん、バースさん行きましょう。あ、捉える。あー、反応してからでも遅かったな、今のは。あー、シュートがね、意外に曲がるんですよね。そのせいでどうしても球数が多くなっちゃう。そうそう、こういう感じでね、投げれればいいんですけど。あー、これはレフト間に合います。カット、秋山さんがね、この40本が怖いんで、落ちないホークス外側。初三振か。あ、ピッチャー変えてきた。角さんだ。角大元さんでしたよね。おお、危ないね、今。いや、速球来るでしょう。あー、違った。これはライトへ、渋いヒット。スリーベースコースですね。転がしたいですよね。よしよし、こんな感じね和田さんも転がしたい。エンドランでね。あー、セカンダー間に合うか。これは余裕でしょう。ちゃった。追加点、まゆみさんでいきましょう。あー、これはボール球か。あの、打って変わって速球で仕留めてこようと知ってる。あー、残念。遠山さんがね、疲れてきてるんで、そろそろ炎上しそうな予感。まあ逆にね、
よいしょ。危ない危ない。逆に敬遠気味でもいいような気がしますね。本当は落とさないでね。なんせまだ2回投げてもらわないといけないからね、この4回5回と。下位打線になればなんとか。ああしまった、何してんの。ああおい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 、いらんことした。ああし、おお取れ、抜けてしまった。もうフラフラ。ツーアウトからこれか。ああこれはダメね。格差の方が打ちにくいな。もう追い込まれちゃったね。ああこれもセンター。安倍さんか。で石毛さん振らんよね。右打者は振らない。あ、振ってきた。完全に見逃されてるね。注意左行きましょうか。あーダメだね。いやこれはボール球を出すしかなかったね。はい、なんとか5回抑えてくれましたね。ああ工藤さんだ。おお抜ける。よし、ここはね貯めたいですね、ランナー。あーこれはライトフライ。よいしょ。あーバッサンじゃ無理だな。左なんで佐野さん行きましょう。詰まったけど、しぶとい内野安打でしたね。佐野さん邪魔に合わない。足が遅すぎるね。わあこれはしぶとく右打ち。ホームは、間に合うね。あと1点。
これは叩きつけるバッティングでしたね。でセンターの横に抜けるコール、どうしよう、ああ帰、止まっときましょうか。帰れるけどね、まあツーアウトだったら帰ってたかな。おい、ああ、惜しかったな今のは。わあ、木戸さん綺麗な右打ち。アドバンテージ欲しいですからね、やっぱりこれくらいじゃないと。ほい、セーブ相手でしたらね、1点でも2点でも追加しときたいですよね。あーちゃー、ボール球だった。落とさないかな、落とさなかったね。野田さんでいきましょう。ああ、なかなかもう鋭い送球でしたね、平田さんの。ああ、バック、ああ、間に合わない。こういうのよくありますよね、ボテボテすぎて間に合わんっていうの。あ、伊藤さん意外と足速い。あ、いかん。おー、セーブ相手に、ライオネズス相手にコールド勝ち。すごいね、三塁打、スリーベース8本っていう。ホームランこそなかったですけどね。はい、ということで次回おそらく河川敷球場でね、最終戦メジャーリーガーと対戦ですね。勝てる自信ないな。まあ頑張りたいと思います。お楽しみにしておいてください。では今回もご視聴ありがとうございました。また会いましょう。さよなら。